ワールドカップアジア最終予選、グループ C2 位争いが大混戦に。チャイナさん、インドネシアが日本雑魚とか言ってるから追いつかれたのは笑った。中国もまだチャンスある。インドネシアは民がやたら調子こいて煽り散らかしてるからそろそろ分からせたい。サウジが抜けるよ。他よりまだレベルが上だわ。普通にやって日本のホームで勝てるチームないからな。日本はここからほぼ確実に勝ち点10に積み上げられる。もう確定みたいなもん。3位か4位になれば4次予選で3チームずつに積み分かれて第3国で1発勝負だから結構波乱あるんじゃね。バーレーンとサウジは日本戦1試合消化してる分 OG が実質したか。まだ中国戦を未消化のバーレーンが実質トップ。まだ中国にチャンスあるってすごいな。オーストラリアは日本に勝てば2位争いが相当有利になるな。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録と高評価ぜひお願いします。